こんにちは。ようこそ大人の童話シアターへ。本日もお越しいただきありがとうございます。当シアターの支配人ルイと申します。当シアターでは童話、児童文学を中心に世界中の名作や時代を超えて愛される作品を厳選してお届けしております。かつて子供だった私たちが懐かしい物語に再び心をときめかせたり、心に響くまだ見ぬ物語と出会ったりする、そんな豊かな時間をお届けする場所です。大人になった今だからこそ感じられる物語に秘められた言葉の深みや感情の彩りをどうぞゆっくりとご堪能ください。それでは本日も一つの物語をご一緒に味わってまいりましょう。今回ご紹介するのはジーン・ウェブスターによる珠玉の物語、ダディ・ロングレッグス。日本では足長おじさんの名で親しまれています。この作品は世界中の言語に翻訳され、何世代にもわたって愛され続けている不朽の名作です。一見すると手に取りやすいボリュームかもしれませんが、そこに込められたメッセージの深さ、豊かさは計り知れません。本日はこの物語のエッセンスを約15分で紐解いていきましょう。その前に本日この物語をどのようにお届けするのか少しだけご説明させてください。ご存知の方も多いかもしれませんが、原作の足長おじさんは全てが主人公ジュディの手紙によって物語が綴られる書簡体というユニークな形式で書かれています。当シアターでは今回その一通一通の手紙に込められたジュディの思いを汲み取りながら、物語の時間の流れに沿っていわば章立てのように再構成してお届けいたします。ジュディの心の成長や彼女を取り巻く世界の広がりをより鮮やかに感じていただくための試みです。手紙の断片から一つの大きな物語が立ち上がってくる様子をどうぞご一緒にお楽しみください。この一冊は私たちが日々の生活の中で忘れかけている純粋な心、自らの足で立つことの尊さを静かに、そして深く問いかけてくるでしょう。1990年には日本でテレビアニメ「私の足長おじさん」が放送され、多くの人々に多様な感動を与え続けています。それでは物語の世界へ深く潜る前に、この素晴らしい作品を生み出した作者と作品が書かれた時代について深く、そして鮮やかに触れてまいりましょう。まるで私たちがその時代に降り立ち、作者の隣で息遣いを感じられるように。作者ジーン・ウェブスター、本名アリス・ジェーン・チャンドラー・ウェブスターは1876年にニューヨーク州で活動的で女性が強い家庭に生まれました。彼女の母方の王子はかの有名な作家マーク・トウェイン。文学的な香りに満ちた環境が彼女の感性を幼い頃から育んだのです。裕福な家庭に生まれながら、彼女の目は常に社会の影の部分に向けられていました。名門バッサー大学で経済学と英文学を学び、社会問題、特に貧困や教育の機会均等に強い関心を抱きます。そして自ら孤児院や福祉施設を訪れた経験がその後の創作の礎となったのです。その経験からどんな境遇にあっても機会さえあれば人は輝けるという強い信念が生まれました。彼女の人生は順風満帆なだけではありませんでした。父の事業の失敗と突然の死という悲劇も経験しています。しかし彼女はその経験さえも創作の力に変え、人間への温かい眼差しを失いませんでした。その明るく才気あふれるユーモアと批評精神にあふれた人柄は主人公ジュディの姿に色濃く映し出されています。幸せな結婚生活は短く、長女を出産した直後39歳の若さでこの世を去りました。まさに物語のような人生を生きた作家でした。1912年に足長おじさんは出版されました。その頃アメリカは進歩主義の時代と呼ばれる大きな変革の渦中にありました。社会の不正を正し、貧富の差をなくそうという機運が高まっていたのです。特に女性の権利向上を求める声は日増しに強くなっていました。女性参政権を求める運動が活発化し、女性が自らの意見を持ち社会で活躍することはまだ当たり前ではありませんでした。
そんな空気の中で発表されたこの物語は単なる楽しい読み物ではありませんでした。それは女性が教育を受け知性を磨き社会的に自立することの重要性を高らかに謳った希望の宣言だったのです。このような作者の人生の深みと作品が生まれた時代の生々しい鼓動を知ることで物語に込められた幾重ものメッセージがより一層私たちの魂の奥深くに響いてくるのではないでしょうか。著者の人生や時代の空気を感じていただいたところで、いよいよ足長おじさんの物語の核心に触れていきましょう。この物語が私たちを誘うのは、恵まれぬ境遇から飛び出した若き知性が手紙という翼を得てユーモアと基地を武器に未知なる広い世界へと羽ばたいていくきらめくような奇跡の世界。それは与えられるだけの存在だった少女が自らの足で立つ喜びを見出すまでの魂の記録です。それでは主人公ジュディが紡ぐ希望と成長の言葉に耳を傾ける時間といたしましょう。序章、壁に映る影、そして未知への扉。毎月第1水曜日はジョン・グリア孤児院にとって息の詰まる完璧にひどい日であった。評議員たちの視察のために床は磨き上げられ、97人の孤児たちは糊の効いたギンガムの服を着せられ、礼儀作法を叩き込まれる。その重圧のすべてを一身に背負うのは最年長の孤児であるジルーシャーボットだった。17歳の彼女にとって世界とは鉄の柵で囲まれたこの孤児院が全てであり、想像力の翼だけが丘の上に点在する幸福な家庭へと飛んでいく唯一の術であった。その日も全てが終わり、疲れ果てたジルーシャが自室へ向かおうとした時、一人の評議員の影が玄関ホールの壁に長く奇妙に伸びているのを目にする。まるで巨大で揺らめく足長雲のようなそのグロテスクな影に彼女は思わず笑みを漏らす。この小さな出来事こそ彼女の運命を永遠に変える前触れとなったのである。リペット院長から事務室へ来るようにと冷たく告げられたジルーシャを待っていたのは信じがたい申し出だった。先ほどの足長おじさんとおぼしき評議員が彼女の文才に感銘を受け、大学へ進学させる費用を匿名で援助するというのだ。条件はただ一つ、月に一度大学での生活や学びについての手紙をジョン・スミスという仮名の彼に書き送ること。返事は決して来ない。彼はただ手紙を書くという行為そのものが作家になるための最良の訓練だと信じているのだという。ジルーシャの世界は一瞬にして砕け散り、そして再構築された。鉄格子の向こうにあった手の届かないはずの世界への扉が音を立てて開いたのだ。彼女はまだ知らない。この手紙のやり取りが壁に映った影に過ぎなかった後見人との間に唯一無二の魂の絆を紡ぎ出し、彼女自身が何者であるかを見出すための長くそして美しい旅の始まりとなることを。第1章、言葉の翼、そしてジュディの誕生。大学での生活はジルーシャにとって目もくらむような万華鏡であった。何もかもが新しく輝き、そして当惑させる。18年間孤児院という均一な世界で生きてきた彼女は自分がいかに無知であるかを痛感する。他の学生たちがごく自然に共有している過去という名の共通言語を彼女は持たない。ジョン・グリア孤児院という消えない烙印が彼女を孤独という見えない壁で囲んでいた。しかし彼女は屈しない。ミケランジェロを大天使と間違えたり、著名な作家を新入生と勘違いしたりする失敗さえも手紙の中でユーモアあふれる自虐の種へと昇華させ、未知の知識を貪欲に吸収していく。新しい服に心をときめかせ、バスケットボールに夢中になる一方で、彼女は未知のジョン・スミス氏への手紙を書き始める。けれども個性のないその名では心が通わない。彼女はあの日の壁の影を思い出し、彼を親しみを込めて足長おじさんと名付ける。それは孤独な彼女が初めて自分で作り出した秘密の家族の誕生であった。手紙は彼女にとって単なる義務ではなかった。むしろ新しい世界で経験する驚き、喜び、
戸惑い、そして孤独を分かち合う唯一の場所となった。彼女は堅苦しいジルーシャという名を捨て、陽気で愛らしいジュディという愛称を自らに与える。それは自分がなりたいと願う少女の姿であり、過去の自分との決別を誓うささやかな革命だったのだ。ジュディは足長おじさんから贈られる学費と小遣いという物質的な援助だけでなく、手紙という表現の手段を通じて自分自身を、そして世界を再発見していく。言葉は彼女の翼となり、孤児ジルーシャは作家ジュディ・アボットとして大空へと羽ばたき始める。第2章、ロックウィローの夏、そして心に触れた指先。大学での初めての夏休み、ジュディは足長おじさんの計らいでロックウィローという農場で過ごすことになる。そこで彼女は人生を揺るがす偶然の出会いを果たした。実はこの農場、かつてジュリア・ペンドルトンの叔父であるジャービス・ペンドルトン氏が所有していた場所だったのである。大学で何度か顔を合わせ、その気さくで知的な人柄に惹かれていたマスター・ジャービー。農場の老夫婦が語る彼の少年時代の思い出は、ジュディの心に彼への親近感を深く刻みつけた。2年目の夏、まさにそのジャービス本人が静養のためにロックウィローを訪れる。ジュディの世界は再び色鮮やかに輝き始めた。2人は共に丘に登り、小川で釣りをし、月明かりの下を歩く。年の離れたジャービスとの会話は彼女の知性を刺激し、その飾らない優しさは彼女の孤独な心を溶かしていった。彼の存在は手紙の中の架空の人物とは違う温かな血の通った現実のときめきを彼女に与える。それはまだ名前の付けられない淡く切ない感情の芽生えであった。ジャービスが去った後、ロックウィローは急に色あせて見える。彼の不在が残した空虚感はジュディに自分が彼をどれほど特別な存在として感じていたかを教えた。この夏は彼女の心に友情とも敬愛とも違う新たな感情の種をまいた。そしてそれはやがて彼女の人生の最も重要な問いへとつながっていく運命の伏線となったのである。第3章、自立という名の輝きと影との葛藤。上級生になるにつれ、ジュディの心には自立への渇望が強く根を張り始める。それはただ援助されるだけの存在ではなく、一人の人間として彼と対等な立場で世界を見つめ語り合いたいと願う知的で精神的な渇きでもあった。その葛藤が表面化するのは彼女が大学の奨学金を獲得した時だった。自分の力で勝ち取った栄誉に胸を張るジュディに対し、足長おじさんは秘書を通じて見知らぬ他人の世話になるべきではないとその事態を促す。ジュディは激しく反発した。見知らぬ他人ですって。ではあなたは一体誰なのですか？顔も名も知らぬ後見人からの一方的で高圧的な指示は彼女の誇りを深く傷つけた。彼女は断固として奨学金を受け入れ、足長おじさんへの初めての明確な反抗を示す。それは一人の人間として対等でありたいという彼女の魂の叫びであった。時を同じくしてジュディの文才は確かな実を結び始める。彼女が孤児院での日々を綴った小説が出版社の目に留まり、作家としての道が開ける。経済的な自立のめどが立ったことで、彼女は足長おじさんから受けた金銭的な援助を返済し始めた。これは彼女にとって恩を返すということ以上の意味を持っていた。すなわち借りを返すことで精神的な負債からも解放され、一人の独立した女性として自分の足で人生を歩き始めるための重要な儀式だったのである。第4章、愛ゆえの拒絶、そして沈黙の深淵。卒業を迎え、作家としての未来も約束されたジュディの前に人生最大の選択が訪れる。ジャービス・ペンドルトンが彼女に結婚を申し込んだのだ。彼と共にいる時の幸福感、離れている時の耐え難いほどの寂寥感。彼女の心はジャービスへの愛で満たされていた。しかし彼女は首を横に振る。その理由は愛がないからではなかった。あまりにも深く愛しているからこそ
孤児という出自への恐れと作家として自立し始めたばかりの誇りが彼女の心を複雑に引き裂いたのだ。名門ペンドルトン家の一員である彼と出自も知れぬ自分、ジョン・グリア孤児院という過去を打ち明ける勇気も、彼に依存するだけの存在になりたくないという自尊心も、彼女から素直な言葉を奪った。真実を語れぬまま、ジュディは誤解の迷路の中でジャービスを突き放し、彼の心も、そして自身の心も深く傷つけることになる。彼は去り、世界は再び沈黙に閉ざされた。作家としての成功も、自立の喜びも、心の空洞を埋めることはできない。愛する人を自ら遠ざけたジュディは、人生で最も暗く、長い孤独の淵に沈んでいく。それは、彼女の人間としての在り方を根底から揺るがす、最も過酷な試練であった。第5章、マディソン・アベニューの奇跡。そして重なり合う影、失意の日々を送るジュディのもとに一通の手紙が届く。それは病に倒れたという足長おじさんからの震えるような直筆の署名が記された初めての彼自身からの手紙だった。会いに来てほしいという短い文面に、ジュディは全ての迷いを捨てニューヨークへと向かう。マディソン・アベニューにそびえる壮麗な邸宅、彼女を迎え入れた老執事の優しい眼差し、そして薄暗い書斎の暖炉の前、大きな椅子に深く身を沈めた一人の男性。衰弱しきってはいるが紛れもなく、そこにいたのはジャービス・ペンドルトンだった。一瞬ジュディは混乱する。足長おじさんが粋な計らいでジャービスを呼んでくれたのだと。しかし彼が弱々しくも優しい笑みを浮かべていった一言が全ての真実を明らかにする。やあジュディ、僕が足長おじさんだってわからなかったかい。その瞬間、ジュディの心の中で点と点が線となり、全ての謎が解け、そして全ての痛みが歓喜へと変わった。評議員室の壁に映ったあの長く奇妙な影、孤児院の少女に世界への扉を開いてくれた名もなき後見人。ロックウィローの夏を共に過ごし、彼女の心を奪った知的で優しい恋人。それら全てが目の前にいる一人の男性、ジャービス・ペンドルトンの中へと一つに溶け合っていく。今まで彼女が手紙を書き続けてきた架空の家族は、彼女が最も愛する現実の人物その人だったのだ。二つの影は奇跡のように完璧に重なり合った。終章。ジュリーが教えてくれること。ジュリー・アボットの物語は、一人の孤児が幸福な結婚をつかむという単純なシンデレラストーリーではありません。それは一人の人間が言葉と想像力を武器に自分自身の存在価値を創造し、孤独の淵から愛とつながりの岸辺へとこぎつく魂の冒険の記録なのです。彼女は名前も家族も過去さえも自らの手で選び取り、意味を与えていきました。足長おじさんという存在は彼女にとって単なる経済的支援者ではありませんでした。彼は彼女の想像力が生み出した理想の家族であり、彼女が内面をさらけ出し精神を成長させるための鏡であり壁でした。その壁に向かって放たれた言葉が小玉のように彼女自身を育て自立へと導いたのです。この物語が私たちに教えてくれるのは、人間は生まれによってではなく、自らが何を考え、何を愛し、何を想像するかによって定義されるということです。そして本当の意味で与えるという行為は、相手を依存させるのではなく、相手が自身の力で羽ばたくための翼を授けることです。私たちの誰もが心の中に名もなきジュディを住まわせているのかもしれません。過去に縛られ、未来を恐れ、孤独を感じる夜に、しかしジュディがそうであったように、忘れてはならないのはユーモアと知性への渇望、そして何よりも自分自身の人生を愛おしむ心です。それさえあれば、私たちは自らの手で物語を紡ぎ、壁に映る影に過ぎなかった希望を確かなぬくもりを持つ現実に変えることができます。さあ、あなた自身の足長おじさんへの手紙を
書き始めてみてはいかがでしょうか。それは未来の自分へ、あるいは世界に存在するまだ見ぬ善意へ宛てたあなただけの物語の輝かしい第一章となることでしょう。いかがでしたでしょうか。ジーン・ウェブスターが紡いだ足長おじさんは、読むたびに新たな発見があり、人生のさまざまな段階で異なる響き方をする深く、そして優しい物語です。変化の激しい現代だからこそ、この物語が静かに語りかける知性によって自らを解放し学び続けるというメッセージは、私たちの心の道しるべとなるかもしれません。あなたにとってこの物語で描かれる自らの力で幸福をつかむこと、そして成長する喜びとはどのような意味を持つでしょうか。この物語からどのような希望の光を受け取りましたか。よろしければぜひコメント欄であなたの感想や思いをお聞かせください。もしまだこの物語を手に取ったことがないという方は、ぜひ一度読んでみてください。きっとあなたの心に深く響く何かが見つかるはずです。すでに読んだことがある方も、大人になった今再読することでかつては見えなかった宝物のような言葉に出会えるかもしれません。大人の童話シアターではこれからも時代を超えて人々の心を魅了する物語の中から、大人になった今だからこそ深く心に響く珠玉の作品をお届けしてまいります。ぜひチャンネル登録をしていただけましたら大変励みになります。それではまた次回の物語でお目にかかれることを心より楽しみにしております。本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございました。